君は誰なの僕はルース・カシム稲森アストの代役だ見ろあいつバンダナを外したぞアストじゃないのかけ、騙されたぜ本来の記憶と戦い葛藤するあれは君の演技だったのああ迫真の演技だったの 君は一体何者なんだ僕はオリオンを倒すために立ち上がった革命軍の一人さ <laughs> ええ、負けちまうとはな、はああもう少しだったのにな終わったもんはしょうがねえガタガタ騒ぐんじゃねえみんなまだ落胆するのは早いよスペインが勝利すれば決勝に行ける可能性は十分にあるここで落ち込んでいても 仕方ない。皆さん、なんと日本の決勝進出が決まりました。何？マジか？<し>信じていいのか？いいんだな。みんなよくやったね。おめでとう。本当に決勝に進めるのか？確かな情報だよ。なんか負けたのに決勝に行けるってピンと来なくてよ。日本は勝ち点2同士の中の得失点差で。 決勝トーナメント進出が決まったやったなみんな日本の戦士たちをあとは託したぞ。 Gradio.

オリオンの真実彼の具合はどうだ今はまだ眠っていますが、覚醒次第マインドコントロール施術に移ります。少し彼に確認したいことがある。申し訳ありません。誰にも合わせるのと言われております。理事長のご指示は絶対です。そうか。 アメリカ対スペインの結果によりロシアと日本の決勝トーナメント進出となりましたここはあね。あ新庄さん俺なんでここにその質問の答えは少々長くなるな。 しかしよあの黒いバンダナのやつがアッソじゃなかったとするとアッソはどこに行ったんだ確かに妙ですね皆さんには黙っていましたがオリオンは私に稲森くんに接触したことを匂わせていました彼の行方が気になりますねオリオンがさらったって分かっているんなら乗り込んで連れ戻すべきだろうこれはれっきとした誘拐なんだから アストお前みんな心配かけてごめんアストお前どこに行ってたんだそうだよもう人騒がせなヤツだぜ紀香小僧丸お前たちも合流してたんだなうんまた一緒にプレイできるねお前父ちゃんと会えたんだってうんマジかよかったじゃねえかアスト聞かせてくれよ<お>親父さんの話 父ちゃんんには会えたんだ,だけど俺の前に現れたあの人は本当の父ちゃんじゃないそうですよねああ彼は君を仲間に引き入れるためオリオンが送り込んだエージェントだ俺本当の父ちゃんに会えたって信じたかったんだと思うそうか俺の父ちゃんがあんなサッカーを許すとは思えない でもあの人は俺俺と同じ写真を持っていた俺は周りのこともよく分かっているようでした。何か知っているんじゃオリオンはどんな手を使ってでも必要な情報を集める。君のことを調べていてもおかしくはない。そうですよね。君のお父さんの行方はこちらでもまだ調査中だ。何か分かったら伝えよう。はい。 新庄さんオリオンが悪いだけの組織じゃないってこと信じていいんですかかつてオリオンは悪い組織どころか希望の象徴だった本来のオリオンはロシアの資産家ヴァレンティン・ギリカナンによって設立されたサッカーを信仰するための組織だったのだ彼はサッカーを愛し その素晴らしさを世界の子供たちに広めようとしていたありがとう <laughs> どういたしましてシンジョー子供たちの笑顔を見たかはい私はあの笑顔が大好きなんだあの笑顔こそオリオンの存在意義だそうですね多くの貧しい子供たちに笑顔を広めることができます あ,あオリオンが変わったのはバレンティン様が亡くなられご子息のベルナルド様に権限が移ってからだベルナルド様はビジネスの道具としてサッカーを利用し金儲けに取りつかれた新庄さんはオリオンのしかも理事長のそんな近くにいるんですか、うん、だったらどうにかして止められないんですか 今のオリオンを止めるということは世界の子供たちへの支援も止まるということになるそれではダメだバレンティン様が残されたオリオンの大切な存在意味だそれだけはベルナルド様も続けておられるでもあんなサッカーをやらせるなんてだから私はオリオンを変えるそのために私は 稲妻ジャパンを使ってオリオンへの反乱分子を拡大しているま,まさか一星もあなたがいいゃないっすいいぞ二人ともいいプレーだ <laughs> <laughs> そうだ私が一星君を稲妻ジャパンに送り込んだのには。 いくつかの理由があるまずは一星君の行動を通じてオリオンのやり方を知ってもらうことそしてもう一つは一星君自身の救済だ君たちと関わることで彼は救われると思ったはいその通りになりました市星のことでチームの絆が深まり結果チームは強くなりました、はああ これで君はオリオンの存在する意義やその価値も知った光と影の両面を知ったことになる光と影でも俺はサッカーを汚すオリオンのやり方認めたくないんですだからこそ私たちは戦っている多くの協力者と共にね こんな落ちぶれた男に何のご用ですかあなたはオリオンに全て奪われたあなたがオリオンのやり方に盾ついたせいだそのようですねですが私はこれで終わる男ではありませんよだからこそ私はここに来たのです私と手を組みませんかお？彼もまた 私と同じオリオンに反旗を掲げる者の一人だったのだ監督がそうだったんですね仲間ならここにもいるよふぶきさんレブきさんなんでここに今僕はオリオンの訓練生になりすましてオリオンの不正を調べている。 <え>彼には以前から連絡を取ってジャパンの情報を流してもらっていたもちろんジャパンに及ぶオリオンの手を寸でのところでガードするためにねじゃあスパイって吹雪さんのことだったんですかああお騒がせして悪かったねとはいえ敦也には見抜かれていたけど彼がいなければ稲妻ジャパンのダメージはもっと大きかっただろう みんななに隠れててやっっいたたのは申し訳なかったけどねオリオンを変え本来のサッカーを取り戻すという考えに賛同して僕はオリオンと戦うことにしたんだそうだったんですね新庄さん俺にも何かできることはありませんかオリオンを変えるためにはオリオンのやり方を正面から打ち破る必要もあるそれは君たち稲妻ジャパンの役目だ だったの俺は試合を勝ち進んででいいいくという形で戦いますあそれが君たちの戦いだでは新庄さん僕はそろそろ戻りますああじゃあ稲森ん、またねはい <laughs> では君も私がキャンプまで送っていこう行こうか待ってください新庄さんその前にお願いがあります 僕は兄さんと敵対してしまった尊敬する兄さんと僕は兄さんに逆らってまで何をしようとしているのか子供のようにダダをこねているのは僕の方なのかもしれないベルナルドさんは目的のためなら手段を選ばない代理の理事長は俺の精神状態を分かった上で苦しめた君にはすまないと思っているいいんだフロイ 君の中で起こっていることは、俺にも起こったことなんだ。サッカーが俺を導いてくれた。光のもとへと。ああサッカーが、一緒にプレーする仲間たちが、深い闇から救ってくれたんだ。でも、オリオンが多くの人を救っているのも事実だ。だから俺は、オリオンの全てを否定することはできない。簡単な問題じゃないよね。 もし、父さんが生きていれば。<laughs> 僕にサッカーを与えてくれたのは父さんだったんだ。父さんがオリオンを作った。それは僕がいたからかもしれない。フロイ、よく聞くんだ。お前の体は決して強くない。今のままでは、お前は。僕は死ぬのお前にこのボールをやろう。 これは希望だいろんな者たちがこの一つのボールを追いかけ夢を見てきたお前もこのボールで明日が訪れることを信じて走り続けるんだ父さん昨日よりも今日今日よりも明日一回でも多くボールを蹴って明日に向かって夢を追い続けるんだサッカーは必ずお前に全てを与えてくれるゆっくりでもいい。 一歩ずつ前進すれば必ずゴールにたどり着けるボールを見たら父さんにそう言われている気がしてたそのおかげで自分の命が明日ですらも危ういことなんて全く考えもしなかったサッカーで熱くなっていれば僕は夢を見ていられたんだキーンフロイサッカーはどうしたんだ 楽しいんだけど、ちょっとやっていると息が苦しくなるし服とか汚れちゃうしそれに、周りの子よりうまくできないしフロイ、こっちに来なさいあこれはこの子たちはな、お前のように毎日おいしいご飯を食べることはできないんだえなんで貧しくて食べ物が買えないからさ かわいそうだねしかしな本当にかわいそうなのは心が貧しい時だえ今のこの子たちはサッカーボールを追いかけ夢に向かって走っているんだだから今この子たちはちっともかわいそうじゃないんだぞお前もこの子たちに負けないようサッカーを続けて病気と戦うんだ 負けない,いい子だそれがオリオンの真実かオリオンは一人の少年を救うために作られた組織だったのかもしれないなオリオンにますます幻滅しちゃったいやオリオンの大切さが改めて分かったよだったらさ<ん>オリオンとサッカー両方を救う道を探すしかないよ 君は俺たちと違う方法でオリオンと戦うべきだあ <laughs> <laughs> あ黒い <laughs> ああああああごめん君の言葉が嬉しくてありがとうルごめん実は僕の気持ちは決まっていたんだ多分ずっと前からえ<っ>今日は 君に甘えてみたたくななったのかな親友として君の考えを知りたかったああそっかフロイらしいなだけど僕がこれからやろうとすることは簡単なことじゃない革命は一人ではできないよだから僕は僕なりに革命の準備を始めたんだ アストどうしてここにマリクはオリオンでサッカーを続けていくつもりなの<え>オリオンのサッカーはマリクがやるべきサッカーじゃないよ <laughs> ほっといてくれよ僕には僕の考えがあるんだマリクのサッカーは本物だ俺にはわかる。 もっと自由にサッカーをやりたいと思っているはずだ本当のサッカーをなんだよそれ本当のサッカーって何なんだよ俺はマリクにオリオンを抜けて本当のサッカーをやってほしいんだだけどそれでは何も変わらないよフロイさんマリクがオリオンを抜けてもまた第二のマリクが作られる 自分を殺してサッカーをやる悲しい使命を背負ったプレイヤーを生むんだ僕も日本と戦って本当のサッカーというものを知った心の奥から湧き出てくる生きる理由ともいえる衝動それを知った時僕はそれまで一度も逆らったことのなかった兄さんにも従えなくなったそうだよマリクオリオンが君に教えたサッカーは本当のサッカーじゃない でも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 僕がどんなサッカーをやりたいかなんて意味がないサッカーボールだって住むところだって仲間だって僕はオリオンに全てを与えてもらったんだだから僕はその恩を返さなきゃそう恩を返すんだ<は>君が背負ったオリオンへの恩を返すんだどういう意味 今度は君がオリオンを救うってことなんじゃないかなそうだよこの僕らの手で黒い闇に侵食されるオリオンを救う <laughs> 僕らはオリオンをいるアルテミスの矢になってその闇に染まった心臓を射抜くんだ <laughs> やろうよマリクうっ <laughs> <laughs> ありがとうございましたああここからの試合も頑張りなさいはいそれにオリオンとの戦いもこれからが本番だ分かっています新庄さん父ちゃんの居場所本当に知らないんですかああ言った通り調査中だそうですか We フランスチームとの試合に期待が膨らむだけど俺たちを待っていたのは次回イナズマイレブンオリオンの刻印「アルテミスの矢」稲妻11「イナズマイレブン今日の格言」「ゆっくりでもいい」「一歩ずつ前進すれば必ずゴールにたどり着ける」以上